通勤通学中の皆様おはようございます。ドクターの世界時事ニュースの時間です。さあ本日はですね、ネットフリックスとパラマウントによるワーナー買収劇からの話題になります。もうね、皆さんもご存知なんじゃないかなと思います。先日になりますが、ネットフリックスがこのワーナーの買収騒動から撤退をするという形になりまして、パラマウントが契約合意を勝ち取ると、こういったことになったんですね。これパラマウントによる大逆転劇なんてことも言われておりましたが、この裏にはね、様々な力学があったと言われておりますが、その中の一つとして現在ね、とんでもない話というのが出てまいりまして、生理用品のタンポン、これが影響したんじゃないかと言われているんですね。果たして一体どういったことになっているのか、本日は詳しく見ていきたいと思います。この番組は海外のホットな時事ニュースをお届けします。通勤通学のお供にちょうどいいチャンネルとなっていますので、ぜひチャンネル登録お願いします。さあ、それでは本題です。これね、すごい写真になっておりますが、ここね、タンポンインシデントとあります。先月末ですね、2月26日、もう皆さんも耳にしたんじゃないかなと思います。ネットフリックスとパラマウントによるワーナー買収騒動。これがね、事実上決着しまして、ネットフリックスがここから撤退。パラマウントはこの契約合意を勝ち取ると。こういうですね、大逆転劇があったんですね。で、当然ね、これは各社報じているんですが、この騒動というのはね、もともとネットフリックスがワーナーを買収するということで、契約合意をしていたんですね。これにより、ネットフリックスはすでに、もう公式の声明としてね、ワーナーの作品群がネットフリックスに加わりますよ。こんな発表を出していました。ここに名乗りを上げたのがパラマウントで、ネットフリックスを上回る額をね、提示していたんですが、なかなかネットフリックスが振り向いてくれない。で、そんな中ね、トランプ大統領にもアプローチしていたのではないかと言われておりまして、この両者の戦いというのは、保守対リベラル、さらには映画館対ストリーマー、様々な力学が働いていたわけですね。で、今回のパラマウントの契約合意を受けまして、現在は米国メディアが右傾化するのではないかと懸念する声があると。こんなことまで言われています。このワーナーの傘下には CNN がありますからね。結局のところ右なのか左なのか、こういった見方は確実に存在しているわけですね。でね、金額的なところをお話ししておきますと、今回ですね、パラマウントは1株当たり31ドルですね。これが約1110億ドルですので、17兆円ですか。これで買収提案をしたと。で、さらにはね、これだけではありませんでした。このね、両者間の話し合いというのはあくまでも契約の合意でしかないんですね。結局のところ、ここに政府が介入してね、ダメだと言われたらこれ不成立になってしまうわけですよ。なので、もしね、万が一そういうことがあった場合は、70億ドル支払いますよ。そして今回ね、ネットフリックスとの契約合意が破棄となりますから、この違約金、28億ドルもうちが持ちますよ。で、さらにはですね、その他もろもろかかる費用、もう全部うちが持ちます。もうとにかくワーナーにとっては至れり尽くせりの条件を出したんですね。で、これにより、この提案は素晴らしいとして、ようやくパラマウントに振り向いたと。こういうわけだったんですね。で、ネットフリックスはね、これを受けまして、撤退を決めるんですが、どうやらですね、この裏には、また別の話もあったんじゃないかというのが、今回出てきた話です。で、一応ね、今回こういった話が報じられましたよという形で見ていきますが、あくまでもね、先ほど言った話というのが基本的な流れだと思ってください。今回出てきたタンポン事件というのは、当然ね、そんなことがありましたなんてことをネットフリックスが言うわけないので、裏の取りようがないんですね。なので、もしかしたらね、裏でこんなことがあったかもしれないね。その程度で思っておいてくださいね。ただね、これまでの別の話を見ますと、あながちね、口頭無形な話でもないので、それがこちらになるんですね。男性用トイレのタンポンが、ネットフリックスとワーナーの取引をディレイルさせる一因となった経緯。ということでこちらですね、derail とあります。こちらが本日のキーワードになります。derail。列車が線路から外れることを意味する。ということでこちらね、derail というのは脱線するという意味になります。そして、ここから転じまして、こちらですね。計画や過程が成功するのを妨げること。ということでね、こちらの derail というのは、計画の進行を妨げること。つまり、頓挫するという意味になるんですね。もうこれはね、脱線というニュアンスそのままなので、分かりやすいんじゃないかなと思います。こういう言い回しをするんですね。日本でもね、話題がそれることを脱線すると言いますが、これはね、計画が妨げられてしまうこと。こういった意味で使われます。ということでこちらは、男性用トイレのタンポンが、ネットフリックスとワーナーの取引を頓挫させる一因となった経緯。で、ここではね、何が起きたかと言いますと、こちらネットフリックスの CEO、テッド・サランドス見えておりますが、先ほども言いましたが、結局ね、この買収というのは、両者の合意だけでは成立できないんですね。様々な議員に働きかけて、独占禁止法の審査があるので、政府の承認を取り付けなければいけないわけです。そしてその交渉の最中にこんなことが起きたと。交渉の最中、ネットフリックスが懐疑的な共和党議員に対し、我々は左派の企業ではないと説明していたが、議員団の一行が同社の本社を訪れ、そのうちの一人が男性用トイレにタンポンが入ったバスケットが置かれているのを見つけ、衝撃を受けると同時に強い不快感を抱いた。ということで、この話を進めるために、ネットフリックスの本社に議員らを招いたんですが、当然そこでね、お手洗い使うでしょ。その時に、男性用のトイレにタンポンが置いてあったと。
サランドス氏は長年、ネットフリックスの番組は、あらゆる政治的思考に訴えるものだと主張してきたが、保守寄りの擁護団体は、ネットフリックスの番組やドキュメンタリーが、トランスジェンダー問題や DEI など、左派が重視するテーマをより頻繁に押し出しているとする調査結果も発表している。これはね、以前こちらの動画で見ましたが、一応ね、この CEO のテッド・サランドスは、うちはね、左派企業ではありませんよ。そんなアジェンダを推進しているわけではありませんよとは言っているんですが、まあ事実上ね、もうネットフリックスが左派のストリーマーであるというのを否定する人はね、いないんじゃないかなと思いますよ。まあ特にね、子供向けにこれを発信しているということで、まあ特に保守層からはね、もう現在はディズニーよりもね、批判されることが多いんじゃないかなと思います。もう子供にそういった思想を押し付けるなということですね。サランドスとネットフリックス共同創業者、リード・ヘイスティングスはいずれも民主党と進歩的政策の大きな支持者である。左派とされるオバマ政権で高官を務め、トランプへの強い批判者でもあるスーザン・ライスが同社の取締役を務めている。ライスがポッドキャストでトランプと取引する企業を攻撃する発言をしたことが時期的に不適切だったとされ、これによってサランドスはワーナー取引に関してホワイトハウスからの支持をさらに失ったとも言われている。ね、ホワイトハウスからの支持を失っていたと。そしてその決定打になったのがこれじゃないかと言われているんですね。ここにありますが、数週間前、共和党の議員団がロサンゼルスにあるネットフリックス本社を訪れたことで、事態はさらに悪化することとなった。彼らは毎年グラミー賞の時期にハリウッドの様々なスタジオを訪問する議員代表団の一員だった。出席者の一人は強力な下院歳入委員会の委員長であり、ネットフリックスが自らを政治的に中立な番組提供者だと主張する主張に懐疑的な議員でもあるミズーリ州の共和党下院議員ジェイソン・スミスだった。さらに彼と話をした情報筋によると、会合の最中に彼が同社オフィスの男性用トイレに行き、タンポンの入ったバスケットに気づいたことで、さらに懐疑的になったという。ということで、実際ですね、この委員長は、これがね、かなり不快な出来事だったと言っているようですね。でね、本当にそんなことあるのと思った方いらっしゃるかもしれませんが、もう以前からね、このチャンネルご覧になってくださってる皆さんだったら、覚えているかもしれません。これね、実際あるんですよ。これ実際ね、ニューヨークタイムズが報じています。こちらね、それを要約した記事になりますが、マーク・ザッカーバーグがメタのオフィスにある男性用トイレからタンポンの撤去を命じた。ということでね、皆さんご存知こちらマーク・ザッカーバーグですね。これはね、メタ社の話になりますが、Facebook とかインスタの会社ですね。この社内には男性用のトイレに実際にタンポンが置かれていました。これはね、ノンバイナリーやトランスジェンダー、これらを包括しましょうという DI の考え方ですね。で、以前はこれで良かったんですが、今はね、すっかりその風潮が変わってしまったので、2025年です。メタはね、多様性、公平性、包括性の DI プログラムの廃止、あとね、メッセンジャーアプリからのトランスジェンダーとノンバイナリーのテーマを削除しました。でね、この DI をやめて、ようやくこれで優秀な人材を集めてチームを作れることになったって言ってるんですよ、これ本当に。すごい話ですよね。DI がその妨げになっていたと。で、実際この時にメタがね、男性用のトイレにタンポンを置いていたのかということで、これね、非常に衝撃的なニュースとして、めちゃくちゃ話題になってるんですね。だからそれを考えると、ここね、タンポンインシデントと言われておりますが、タンポン事件ですね。少なくとも、あながちなくはないのかなというようには思いますよね。結局のところネットフリックスはね、このワーナー買収の争いから撤退することにはなるんですが、その裏には政府からの指示も得られないと、このような判断があったんじゃないかと、このように言ってるわけですね。ただね、これもよく言われますが、こちらネットフリックスもまさにね、この2月26日ですよ。株価がね、ドカーンと上がりました。つまり市場はこれで良かったと、判断したということですね。ちなみにね、こちらパラマウントスカイダンスも27日ですね、これ、株価上げておりまして、5日ベースで見るとね、ネットフリックス、パラマウントどちらも約 20% ほど上げているということになっていますね。ちなみに、ワーナーは26日株価ね、下げました。そしてなんとですね、収録時点からこれほんとつい先ほどです。このように報じられました。デビッド・ザスラフが、これワーナーの CEO ですね。パラマウントスカイダンスとの取引を成立させた後、ワーナーの株を1億1400万ドル分売却ということでですね、こちらね、見えておりますが、ワーナーの CEO、自身の持っているワーナーの株売却しまして、パラマウントの契約合意から1週間も経たないうちに行われたということで、この真意というのはね、わからないんですが、今の株価って31ドルより安いんですね。なんですが今ネットではね、買収失敗等々、もう様々なリスクを想定して逃げたんじゃないかとして、めちゃくちゃ叩かれていると。こちらね、まさにバラエティがこれ報じていますが、インクもまだ乾いてないのに、ここね、誰かが走っていますが、ザスラフがお金を持ってワーナーから逃げる。なんて男だ。強欲のせいでハリウッドを破滅させたのに、映画やテレビを作る人たちはみんな苦しんでいるんだ。地獄に落ちろ。ね、すごい言われようでしょ。退職する何千人もの従業員に対し、中指を立てるなんて。ギロチンの絵文字はどこですか？そしてこの方ね、この男は取引が失敗に終わることを知っている。今後、もっと株価が上がるだろうと信じているなら、こんな大量の株を売るはずがない。そしてこの方ね、知ってたよと。はい、ということで本日はですね、
先日大逆転劇が報じられました。ネットフリックスとパラマウントによるワーナー買収騒動。このネットフリックスの撤退の裏には、タンポン事件があったのではないかと報じられているという話題を見てまいりました。いかがだったでしょうか。今回のね、タンポンインシデントというのが本当に影響したのかどうかというのは我々は知る由もありませんが、これ保守派によるキャンペーンの可能性もあるんでね、ここは何とも言えませんが、ただね、先ほども出ましたネットフリックスのね、取締役、スーザン・ライス。この人ね、元国連大使なんですが、先月です。2月の22日にね、トランプがブチ切れてるんですよ。TDS、トランプ錯乱症候群ですね。のスーザン・ライスをクビにしろと。激起こしてるんですね。そしてこの直後に、今回のパラマウントの逆転劇というのがあるので、この争奪戦にはね、金額的な話だけではなくって、政治的な影響をね、多少なりともあった可能性はあるよなとは思いますよね。今後ね、注目すべきは、この規制当局がね、承認するかどうか。これはですね、2026年の後半に、完了すると言われておりますので、またその時ね、続報をお伝えできるかもしれません。皆さんはこれについて、どのように思われたでしょうか。ということで、本日の動画は以上になります。この動画良かったよと思っていただいた方、ぜひチャンネル登録、グッドボタンお願いします。それではまた、通勤通学中にお会いしましょう。